西暦2000年に突入したその瞬間から起きたあらゆるコンピューターの異常事態は依然各地で混乱を引き起こしています。金融、交通、そして様々な業界の機能が全面ストップという最悪の状態に陥っています。これは全てのコンピューターが間違った判断を下していることに原因があるようです。今や日本の経済のみならず全世界のあらゆる機能がかつてない混乱に巻き込まれています。この放送も皆さんのもとにちゃんと届いているのかどうか我々にも分かる。高井君、シミュレーション映像とはいえちょっとセンセーショナルすぎやしないか。これチーフ、そうとも言えないんです。しかし全世界のコンピューターが一斉に来るということは、来るんじゃなくて元々間違った設定がされてるんです。ほっとくと西暦2000年には今のシミュレーションが現実になるかもしれません。2000年、ということはあと3年。詳しく報告してくれ。はい。西暦2000年、つまり今から3年後、全世界のコンピューターに起こる異常事態とは一体何なのか。それがコンピューターの西暦2000年問題である。では一体どのようなことが起こるのかご説明しよう。この番組はロッテ、第一生命、積水ハウス、花王、大正製薬、日産自動車の提供でお送りします。西暦2000年問題、それは現代のコンピューターが使用している西暦の表現方法に全ての原因が隠されている。コンピューターは日付を YY、MM、DD と6桁で表す。星を表すイヤー、月を表すマンス、日を表すデイ、それぞれ2桁の計6桁である。例えば1997年2月16日であれば、頭の19を省略して970216としているのである。この日付の表示方法はコンピューターが世の中に普及し始めた1960年代当時から使われている。その頃はまだ1900年代も半ばであったため、西暦の19はあまりにも当然であり、これを省略することは不思議なことではなかった。しかもコンピューター自体生まれたばかりでまだ多くの情報は覚えられなかったのである。そのためこのアイデアは逆に歓迎されたほどであった。つまりコンピューターは生まれた時から西暦が4桁であることを知らないのである。しかしこのことが今からおよそ3年後の2000年に一体何を引き起こすというのか。1999年の12月31日午後11時59分から2000年の1月1日に移った瞬間、コンピューターに内蔵されたタイマーの日付表示が991231から000101へと切り替わる。そして実際は2000年なのだが、コンピューターは当然1900年1月1日と判断してしまうのだ。1900年といえばなんと明治33年である。この段階でコンピューターと現実の間に実に100年間のズレが生じる。これが全ての異常事態の原因となってしまうのである。この100年間のズレはコンピューターが行っている西暦の計算方法に大きな混乱をもたらすのである。例えば1977年生まれの人であれば、1997年の段階では 97-77 で20歳と判断されるが、2000年になると 00-77 でなんと-77歳と計算されてしまうのだ。だがそんな人間が存在することはない。その時点でコンピューターはこの登録を間違いとみなし、データの全てを抹消してしまうこともある。今や全ての個人情報をコンピューターに管理されている我々は、もしかすると存在自体を消し去られてしまう可能性もあるのだ。すると調査を進めている我々のもとへ、なんと2000年を待たずにすでに現在からこの問題による影響が発生しているという情報が入った。一体何が起こっているのか。日本航空羽田サプライセンター、航空機の部品管理倉庫。ここには飛行機の修理に必要な部品が全て保管してある。そしてその部品は特別注文のため絶対に不足しないよう数年先に必要な数も計算して発注されている。その管理を行うコンピューターが突然エラー表示を出した。ここでは
希望する部品をいつまでに納品してほしいかコンピューターに入力する。つまり未来の日付を登録するのである。この納品希望日が2000年を超えてしまった。2000年を1900年であると考えたコンピューターは1900年という過去に納品はできないと判断。その結果発注がエラーになったのである。まあ、部品の発注ができなくなったりしますと、まあ、飛行機の整備にちょっと影響が出てくるといったような可能性もございます。飛行機の整備ができない、つまりフライトができなくなるということである。日本航空ではこのトラブルをきっかけに2000年問題を解決すべく対応に乗り出したという。現在のところ完了の予定が99年の秋を予定しています。さらに問題はクレジットカードにまで及んでいる。皆さんがお持ちのクレジットカードをご覧いただきたい。有効期限を示す表示はこのカードのように98と2桁の数字で表されている。カードの有効期限は最長6年であるが、コンピューターの2000年問題のため現在有効期限が00を超えたものは発行されていないという。全てのカードは99年で止まっているはずである。それは一体なぜか。カードはいつでもどこでもですね、きちっと使えなければならないものですから、それがその使えないというのはこれはもう、まあ、言語道断ということになりますので。つまり97年現在新規に契約すれば最長2003年まで使えるはずだが、有効期限が00を超えた数字はコンピューターが読み取れない可能性があるというのだ。カード会社は現在対応中、そのため有効期限は99年までとなっているのである。そのように2000年問題はすでに長期契約などの場面で表面化してきている。では実際2000年になった時、我々の生活を取り巻くコンピューターがどんな異常な行動を取るというのか。現在銀行預金などは全てコンピューターに数字が入っているだけの電子マネーである。我々の財産が一夜にして消えてしまうことはないのか。デパートやコンビニなどにあるレジスターにもコンピューターは内蔵され、自動的に消費税計算や在庫管理まで行っている。しかしコンピューターが2000年を1900年と考えたら、消費税は実施されていないと判断して金額を間違えたり、商品発注システムが使用不能になるのではないか。さらに電車の運行も全て管理しているのはコンピューター。我々の日常の足がストップしてしまうことはないのだろうか。また携帯電話をはじめとする莫大な数の通話システムが混乱し、電話が通じなくなることはないのか。そしてさらに医療におけるハイテク機器など、人命を預かる病院のコンピューターに影響はないのか。このように現代社会では2000年問題に対する数々の不安は尽きない。一体どのようなことが我々を襲うのであろうか。高木さん、コンピューターの設定を修正すればこんな問題解決できるんじゃないでしょうか。そう、実に簡単です。だったらなぜやらない。気が遠くなるほど手間がかかるんです。コンピューターの2000年問題を解決するために必要な気が遠くなる作業とは一体どんなものなのか。実は対処法自体は非常に単純なことなのである。コンピューターに打ち込んである日付のデータ YYMMDD のうち、年を示す YY の2桁を YYYY と4桁に修正する。たったこれだけの作業である。しかしこの単純な修正を行うまでが実に大変なのである。例えばこれはある会社の社内のローンを管理するためにコンピューターに打ち込んであるシステムプログラムである。ちなみにこの会社は社員数およそ1000人、会社内のローンの情報を設定するだけでもなんと4393行ものプログラムを入力しなくてはならない。そこで我々ファーイーストリサーチの調査員はこの中から日付に関係する箇所がどのくらいあるのか抜き出してみた。その結果このプログラムの中だけで実に372箇所、しかも全く不規則な状態で組み込まれていたのである。この会社ではこのような4000行程度のプログラムはおよそ7000本使われている。つまり3000万行の中からどこにいくつあるかわからない日付の表記を一つ一つ探し出し、それを修正していかなければならないのである。
まさに気の遠くなる作業量。しかしこの作業をやらないと問題は解決しないのだ。このような状況の中、我々は業務の大半をコンピューターに依存している企業にその影響と対策をリサーチしてみた。まずは金融業界の代表である銀行。皆様に一番おなじみのことで申し上げますと、利息の計算というのはございます。利息の計算、例えば1998年に預金した利息はコンピューターの計算では2000年になると 00-98 で -98 年分となる。つまり預けた金額から98年分の利息が引かれてしまう危険性があるというのだ。銀行といたしましては80年代の後半からそういった問題意識を持って対応しておりまして、98年中にはご迷惑をおかけすることのないようにするつもりでございます。JR は列車の運行、切符の予約発売などに影響が出ないよう現在対応中。さらに病院も医療企業を中心に対策を急いでいる。万が一にも人命を危機にさらすわけにはいかないのである。そして日本全国の電話回線を操る NTT。 基本的に電話がかけられなくなるとかいう話はありません。ただ請求書の例えば日付、年号等が不具合になっているという可能性があります。 NTT ではこの問題に対処するために特別チームを編成。対応は順調に進んだという。日付がどこで使われているかっていうのが短期間で分かると。しかも発見してから修正する箇所が非常に少ないということで、危惧していたよりも楽な状況になっていると思います。しかし順調に対応が進んだ NTT でさえその修正費用はなんと40億円かかったという。では日本中のコンピューターを修正するには一体どのくらいの費用がかかるのだろうか。我々はこの問題を専門に扱っている企業へと向かった。レスキュー2000株式会社。コンピューターにプログラムされた膨大なデータの中から日付の表示されている箇所だけを探し出してピックアップするというソフトを開発している。まさに日本中の2000年問題の現状を把握している集団である。この2000年問題に関わる日本全体の作業量、まあ、5兆円と言ってもですね、過言ではないかなと。なんと5兆円。しかもさらに問題なのがこの莫大な費用が会社にとって単なるコンピューターの修理費でしかないということである。そのためこの何の利益ももたらさない出費を認めない企業さえあるという。ではどのくらい時間がかかるのか。業界でそのに対応できる人間が3万5千人、まあ、単純計算すると85ヶ月と。85ヶ月、実におよそ7年。とても2000年には間に合わない。対応できる人材が足りないのである。ではなぜこんなに時間と費用のかかる大きな問題が世紀末の今になって判明したのだろうか。それまでエンジニアたちは気づかなかったのか。 SE といってシステムエンジニアって、これは理屈をよく知ってる人ですから、この人がね知らないってことはまずないんですね。なんと問題は以前から分かっていたのである。ではなぜ今まで修正しなかったのか。実はコンピューターのエンジニアたちの中に年を表す2桁を4桁に修正することは大して手間のかかることではないだろう、そして今自分がやらなくてもそのうち誰かやるだろうという甘い意識があったのだという。しかしそうしているうちにコンピューターは修正のされていないまま莫大な数に増えてしまったのである。2000年まであと3年。一体どのくらいの人間がこの問題を認識しているのであろうか。しかし莫大な費用をかけて修正できる大企業はいいが、その費用がかけられない中小企業はどうするんだ。最悪倒産する可能性も出てきてます。倒産？はい。しかし90年代の比較的新しいコンピューターはすでに修正がなされていて安心です。それよりもっと恐ろしいことが予測されているんです。恐ろしいこと？はい。コンピューター2000年問題、それは人類を破滅に導く恐ろしい問題でもあったのだ。世紀2000年問題。
この問題はもちろん日本だけのものではない。全世界で起こりうる地球規模の問題なのである。では他の国はどう対応しているのか。世界一のコンピューター大国アメリカ、我々はアメリカの下院議員で2000年問題に打ち込むステファン・ホーン議員の驚くべきコメントを入手した。 NASA や国防総省なども問題解決には程遠い状態である。なんとアメリカも対応に苦慮しているのである。 NASA アメリカ航空宇宙局、宇宙開発の最先端を行く NASA でさえも問題解決への計画書がやっとこの3月にできる予定、それから実際の対策に入るというのだ。アメリカ国防総省ペンタゴン、言わずと知れた軍事の中枢を担う最高機関、この内部のコンピューターといえばもちろん全アメリカ軍の軍事コンピューターである。今回その全体のコンピューター、要するに軍を管理しているコンピューターにそういう不具合が起きますと、まあ、何が起きるかわからないというちょっと怖さがあると思います。実際には何が起きるかわからないのである。例えば1980年6月3日アメリカコロラド州の軍事司令部からソ連がアメリカ本土に向けてミサイルを発射したと警報が流れた。アメリカ軍は緊急態勢を敷き、戦闘機のパイロットは直ちにエンジンをスタート、スクランブル発進の態勢を取った。しかしその後、なんとその警報はコンピューターの故障であると判明、非常警戒態勢は解除となった。コンピューターの誤作動はこのような危機的状況も引き起こす。さらに旧ソ連が崩壊した後、そこにあった、まあ、核物質を含むいろんな兵器類、これが密売されていたり、あるいは横流しされたりと、その時期にどこに何がどのくらい出てしまってて、それが今コンピューターでどう管理されていてというのが少しわからないところがありますので、まあ、それらがどうなるかというのも一つの不安要素ではあります。今や兵器はもちろん、それを管理するコンピューター自体正常な状態とは思えないのである。1999年から2000年になった時、コンピューターがそれを100年前と認識したら、1900年に核ミサイルがこの場所に存在しないと判断。そのミサイルが誤って発射されてしまうという可能性を誰も否定することはできない。コンピューターに頼りすぎた現代社会に予想もしなかった仕返しが3年後に待っている。高木君、日本政府の対応はどうなんだ。去年の11月18日に郵政省はコンピューター2000年問題の対策について検討する研究会の第1回会合を開き、今年の6月までには検討結果をまとめます。6月ということは2000年まであと2年半間に合わないんじゃないですか。今まで人類は様々な危機を乗り越えてきたんだ。この問題だってきっと解決するに違いない。そうだといいんですけども、